弟子屈町公式ニュース。皆さんこんにちは、弟子屈町公認アナウンサーの川上亮介です。さあ今日なんですけども、先日のローカルフレンズ滞在期で、皆さんの視聴者の投票という形でですね、神の山から見る大絶景というものが、視聴者投票で選ばれました。ということで今日は、摩周湖にやってきました。ガイドの方と一緒にですね、摩周岳の山頂を目指して頑張りたいと思います。ということでガイドの国分さんです。お願いします。おはようございます。リバー&フィールドの国分です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。国分さんに今日はこちらの国分さんとともに摩周岳山頂を目指します。まあ、あの神の山から見る大絶景ということで、はい、今日は大絶景見えそうですかね。特にあの雲のレーダー見てたら、ちょうど行ったぐらい、昼ぐらいに薄い雲も、まあ、結構抜けるのかな。おー、わかりませんかね。期待してて頑張りましょう。最後にこの人に話聞きましょう。一応はいディレクターの平原でーす。平原さん、どうですか、ね、今日のモチベーションと今の体調的には。どうなんでしょう。体調はね、抜群に、一番いいと思っているんですが、いかんせんね、前回落ちましたしね。見せるね。今日はね、どこに落ちる。平原さんのそのカメラで映像を残せない限り、NHK さんの放送はうまくいきませんから、ね。大丈夫です。私がいなくても、高橋さんがいますし、高橋さんがいますので。頼る気もあんじゃねえか。まあ、そんな感じで今日は、このメンバーで頑張りましょう。よろしくお願いします。おすげえ。ここで休憩しがちじゃないですか。はい、違うわけですよ。まだちょっと行ったところが、はい、こっち今見えるですか。はい、こっちも見えて、こっちも見えて、わーってところが。なるほど、じゃあもうちょっと行った方がいいですね。了解です。うわ、めちゃめちゃ綺麗。ガン、これは。おお、すごいですね。最高。めっちゃ見栄えてる。わあ、すげえ。ありがとうございます。やっぱりちょっとこう癒されるって感じですかね。はい、うんうん、なんかすごい。確かにね。うん、一瞬もうなんか今までのあの、うん、ね、忘れますね。溜まってたものが。うん、本当に忘れます。本当にすごいっていう。登り始めたところも、うん、からももう摩周湖バーって見えたんですけど、角度が変わるとこんな景色変わるんですね。いやすごいですね。もう帰りましょうか。帰んない帰んない帰んない。ゴールはあそこだから。ゴールどこでしたっけ。ゴールあそこですね。あれあそこまで行くの。うん。すごい。右側のとんがったところまで行きましょう。お疲れ様です。これは 5.6 キロってことで、 5.6 キロ僕たちに回ってきた。まさしくその通りでございます。そして摩周岳までが残り 1.6 キロ。そこの先はちょっと下って、一番高低差が、今回の高低差と一番高低差あるところですね。ここ頂上じゃなかったんですね。なるほど。この頂上だったらちょっとしづらくないですか。確かにですね。と行く前にここで、はい、もうそろそろお昼なんで、はい、ちょっと体力をつけて、はい、ランチタイムにしましょう。やったー、はい、ランチタイムー。お腹すいたー。お腹すいたー。喋れてない。それで今回どこに見に行きたいって言ったら、はい。見られてさすがさすが。そしたらこれ落ちまして、NHK さんの人落ちたって。あの川上さんとね乗ったんだよね、あれにね。そうなんです。乗りまして、はい、また今週もあの木曜日に、うん、ホットニュースってやつやりますので、はいはい、私テシカワチャンネル登録してるもんだからそれでよ。おお、ありがとうございます。ありがとうございます。行ってきます。ここから山頂までの道のりは 1.5 キロほどで。標高差は200メートル。これがもしや見えてきた。今からあれ登るんすか。いや見えちゃいましたね。ああ、なかなかの。やばい。
最後の最後に思いっきり。ずっと遠くに見えていた摩周岳がいよいよ目の前に。さあ、あと一踏ん張りと思いきや、こんなひどいことじゃないですけど、でも擦れてますね、はい、なんかね、こっちだけ当たってる感じですね。そんな平原ディレクターを見かけた登山をちょうど終えた方から心強い言葉が。本当ですか。いや、こっからが一番の醍醐味だと思います。摩周岳だ。でも今がこっからがきついんですよね。いや、でもね、絶景待ってますから今日。もう確実ですから今日は。そうですか。こんな日多分ないと思います。じゃあ頑張っていってみます。よろしくお願いします。もうぜひ手鹿川を堪能してください。ありがとうございます。本当にありがとうございます。きっと木曜日の放送を心待ちにしている視聴者の方もたくさんいるはず。平原ディレクターもラストスパート、カメラ片手に頑張ります。よっしゃー、シャリだけ、久しぶりに。シャリだけかっこいい。ここ一歩来たら、うん、うわ、ちょっと待って、やばいやばいやばい。え、マジか。うわー、すげーすげー、急に出てきた。すげー、うわー、やばい、これですよ、これがすげーすげーすげーしか出てこない。すごい、びっくりした。あ、初めて見たこの場所行こう。あそこビーチやばいし。すげー、何、あんなとこに砂浜あるの。伸びちゃばいよね。うわ、えぐい。これやばい。初めて見た、こんなすごい景色。おお、すげえ。いやいやいや。おお。うわ。うわ。うわ。俺無理だこれ。ちょっとこちら来て。うわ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 。あらあらあら。あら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 。うわ。はぁ、あ、うわぁ、うわぁ、登頂できる早立ちで。いや、お疲れ様でした。川上さん、どうですか。ちょっとこれ言葉になんないね。やばいわ、ちょ、マジでびっくりしてる。というか、なんかこっちにね、マシューコって書かれておったらマシューコこっちにもあるし。うわぁ、これやばいね。うわ、これがまさに神の山からしか見られない大絶景。いや、すごい絵だね。うわぁ、本当にちょっと足元がすくむね、これは。すくむよね。うわぁ、やばい。だけど、うわぁ、遠くにはこう、小阿寒岳、根阿寒岳、阿寒富士も見える、はい、国立公園も一望できると。阿寒摩周国立公園一望ですね。平原さん、お疲れ様。すごい、本当お疲れ様です。まずは到着。ありがとうございます。ありがとうございます。でも一回来ないとこれは分からない。登る理由が分かった。本当ね、たくさんの人がここまで来るのに登ってきて、みんなでも素敵な笑顔だった理由がここにあったんですね。ですね。いやー、いやー、これはすごい。登山経験などほとんどなかった平原ディレクターもこの表情。圧巻の大絶景を前に、最後はみんなで記念撮影です。お疲れ、お疲れ様、お疲れ様でした。無事帰ってきましたね。あー、いやー、まずはじゃあ国民さん、ありがとうございました。いやいやいや、何事もなく美しい景色の中、無事。いや、いいっすね。もう本当にでも最高でしたね。なんかみんながおすすめする理由が分かりました。今日またいい天気でしたからね。天気にも恵まれて、
もう主役と化してますから、今日は。もう、いや、でも頑張ってた。頑張りました。マジで。そうそう。ぜひ、なんか、感想を聞いてなかったんで、ね、聞かせてください、平原さんの。やっぱり、あれですね。山登らないと、わかんないですね。わかんないことがありましたか。もうね、まず写真撮っても、全然こう、肉眼で見てるのと違うっていう。あれはやっぱり、あの、頭の残り方違いますよ。相当。だからね、今回、まあ、放送を皆さん楽しみにしてもらってますけども、まあ、本当の、本音を言えば、もう実際ここにやっぱ来て、目に焼き付けてほしいな。ですね。はい、ただまあ、放送まで俺は、元気でいれるのかどうかって、もう、立てないまあ、大体明日からね、編集が、元の編集が。だからまあ、ちょっとこの映像だけ見るとね、本当にあの難易度の高い山みたいになりますけど、全然小さなお子さんも映ってますね。なんならガイドもね、いない中でほとんどの方が行ってると思います。も皆さん行ってますから。ぜひあの、この動画参照にしてもらってですね、皆さん楽しんでもらえたらなと思います。はい。はい、いいですね。ということで、神の山からしか見られない大絶景、あとは NHK さんの放送と、僕らの放送を、お楽しみください。ということで今日はありがとうございました。ありがとうございました。お疲れ様でした。ありがとうございました。お世話になりました。